言いたいことは今日言っておく文化系トーク YouTube グランパンパースです。はい、朝ちょっとね、背中の方がブキっていまして、今湿布を貼ってね、押さえております。今日映画見に行くんですけども、ビーザワンね。まあ、座ってる感じで大丈夫そうだし、今湿布が効いててスースーしてるんで平気だと思いますが、まあ、夏の暑さもありまして、疲れなどももろもろあると思いますので、まあ、私が言うことでもないかもですけど、皆さんも体調とかもろもろお気をつけください。感染症もね、まだ流行ってますからね。はい。っていう感じで情報の共有などをしたいんですが、今日26日はね、まずいろいろありますけども、乙髭ですね、新潟の乙髭があるっていうのと、りょうきくんの世界不思議発見のやつがありますね。で、りょうきくんの不思議発見の、ツイッターがあって、りょうきくんのっていうか世界不思議発見の方のツイッターがあって、そこに前貼ったかどうか忘れてしまったんで、一応また貼っておきますけど、りょうきくんのショート動画付きの案内のやつというか、紹介動画みたいな予告編動画みたいなのがありました。まあすでにもう話題人というか出ておりますが、やはりファランでしたね。ファランのルーツといいますか、まあ、K-POP とつなげるっていうこと自体は歴史が結構好きな人間としてそれどうかなって正直思ってますけど、まあその辺はまあいいでしょうと思います。はいね、っていう形なのでね、まあ楽しみですけども、映画も楽しみです。はい。でそんな中で、まあ、なかなか朗報といいますかね、やっぱり情報がたくさん入ってくるところでありまして、非常にありがたいんですけども、テレビ朝日ドリームフェスティバル2023というものに、こちらに BE:FIRST が出演します。もうね、最速抽選が始まっておりますんで、ぜひぜひ概要欄リンク貼っておきますんでね、ドリフェスというそうで、はい、11月3日、4日、5日となっておりまして、 SS 席が1万5000円で、 S 席が1万1000円ですね。はい。で、幕張メッセの、ホール 1,2,3,4 ホールという形でね、読み方正しいだろうか。アーティストが3日が新しい学校のリーダーズ、東京スカパラダイスオーケストラ、ノーベルブライト、ワニマ、ほか。で、4日がスーパービーバー、パフィー、BE:FIRST、生き物係、ほか。5日がパフュームフェスという形で、パフュームに関係性のあるアーティストで、それで構成されているようです。キャリーパンパムさん、ジェネレーションズさん、女王蜂、マキシマムザホルモンという形でね、女王蜂とね一緒に共演という形ができればなっていうところもありましたが、まあそこはそうもいかなかったかなと。うん。でこの中で、まあ、直接的な関係性ってわけじゃないけどね、社長のスカイハイと仲がいいっていう絡みで、キャリーさんなんかもそうだけどね、まあその辺も含めて、うん、まあ一緒にできればってのあったけど、ただね、4日はパフィーがいるの結構胸熱ですね。世代っちゃ世代なんでね、うん、てか今でもやってるんだなっていうところもありつつで、まあ当たるかどうかわかんないけど、これを申し込みはする予定ですよ。パフィーもね、生で見たことないからさ、そう。でね、これがね、まあ実はあるのがね、知ったのがほんと最近なんだけど、これと付随してちょっと関係ないですけど、11月3日はね、ヘビーメタルバンドのモトリークルーとデフレパードの日本公演があって、それ見に行きます。そう。それが3日と4日あるんだけど、ちょっとね、予感がしてて、11月3日4日らへん、BE:FIRST絡みはなんかあるだろうと思っていて、したらこれがありましたね。で、4日が BE:FIRST なんで、はい、まあ3日はね、もうすでにチケット取れたら抽選じゃなくてすでに取れたんでね、まあ、それが2万4000円したから、これ見た時に1万5000円ってちょっと安いなって思ったけど、まあ感覚バグってんのかな。でも実際日本ってね、チケット安いらしいですからね、うん、まあ1万5000円で見れるんならいいかなと思ったりはしてます。まあまあでもそれもね、私の感覚なのでね、うん、結局のところ、うん、高いっちゃ高いですから、今のね、うん、経済状況を踏まえて考えると。だから配信とかもあるといいなって思いますけどね。うん。で、なんか、モトリークルーとデフレパードっていうのが、まあ私が言ってみればね、ティーネイジャーの頃に、まあ結構メンタル救われたバンドですよ。まあ、あれですよ、XY なんかの応援もしている関係上、で、YOSHIKI さんが好きだって話もしているので、なんとなくお察しいただけるかと思いますが、自分がね、まあ10代後半から20代前半ぐらいによく聞いていたのは、まあ、ハードロックヘビーメタル系なんですよ。そう。
だからサマーソニックでブラーなんかが結構まああれはメインステージスタジアムの方の鳥にいましたけど、まあ、そこではなくてまあ星野源さんとか夜遊びの方にやはりこう行こうかなっていう気持ちが強かったんだけど、例えばまあ絶対ないと思うけどね、例えばマウンテンステージとかマリンステージとかがヘビーメタルハードロック系のバンドとか、例えばガンズ&ローゼスとかだったら多分そっちを最優先にして行っただろうなって気はします。はい、なんかそういろんな音楽を聴いていくっていうのもね大事だし、私としてもねロニー・ジェームス・ディオっていうボーカリストが好きで、ちょっと思うんですけど海龍くんによく似ている声質というか歌い方をしていた感じがするんでね、歌い方していたというか、まあ、海龍くんがそのロニー・ディオ的な感じの歌い方と考えてもいいのかな。まあそれはちょっと違うぜっていう人もいるかもしれないけど、ビブラート多めでこうなんかソウルフルに歌い上げるっていう感じのがちょっと似てるなって思ってるんですけど、まあ自分そのボーカリストが好きだったんですけども亡くなってしまいましてね。でモトリークルーとかデフレパードも特にねモトリークルーのミックマーズなんかもう72歳ですから、もう次日本に来れるのいつかなって感じだし、そうトミー・リーももう60歳ですからね、そう一番モトリークルーで若いんですけど、ただねそこってなんていうかロックバンドだし、まあ、結構やんちゃな感じの人たちだったけれども、言ってみればまあこれは言い方がね少し違うよっていう人もいるかもしれないけど、自分としてはアイドル的な感じだったんですよね当時のね。だから思うにまあなんていうか、まあ、ボンジョビなんかはそれこそねアイドル的な感じだったけど、モトリークルーなんかビジュアル的な部分も含めたりとか、そういう売り出し方とか生き様的な部分も含めてね、やっぱりまあロックバンドなんだけどアイドル的な感じだったなっていうところがあるかなと。まあこれまあ私の動画を見てる方でヘビーメタルガンガン好きな人があんまりいないと思うから、変な意味じゃないですからね、うん、そこの部分はぜひっていう感じで、はい、ちょっとね話がずれましたけど、やっぱいろんな音楽聴いていきたいし、だからパフィーがね見れるのもいいなと思うし、生き物係も実はサマーソニック出てたけど時間的な違う、ロックインジャパン出てたけど同じ日にねちょっと見れなかったんでね、ここも見れるのは嬉しいなと、嬉しいなんていうかまだ当たってないけどな、うんっていう感じです。テレ朝の、ね、方もね結局最初の方 BE:FIRST とか BMSG もスルーされていたけど、まあスルーされていたのかタイミングだったのかいろいろと調整する部分が必要だったのかとかもろもろありますけど、 TBS に関してもABEX の久世さんとかがそういう何でしょうね広報とかの人たちが頑張ってBE:FIRST とか BMSG つなげてくれたっていう部分もあったらしいんで、だからそういった意味合いでテレ朝の方にも ABEX とかね BMSG の方の、まあ、広報の人がたくさん行ったのかもしれないからね。で実質このフェスっていうものに関してもうすでに去年の、ね、ビバラロックから始まって、ね、今年もビバラは出ましたけど、BE:FIRST がフェスで盛り上げられるっていうところはもう周知の事実に業界としてもなっているんだろうと思うのでね、テレ朝の方にもね普通にいろいろ仕事として振ってくれるようになったのはありがたいことですし、まあ9代連としている人たちもいると思うんだけど、まあそこも含めて、うん、まあそこも含めてっていうかそういう人たちもいながらいろいろと変えていこうっていう人たちもいるんだなっていうところをちょっと最近は感じることも多くなりましたね。うん、まだまだいろいろとあるでしょうけどね。はい、でそれに付随してBE:FIRST のコメント動画がですねありましたんで、そちらの方も貼っておきます。それからニュースとして出ているやつもありますね、モデルプレスの方からですね、そちらも貼っておきますね。はい、っていう感じなんですけども、あとね、まあ、今日映画見に行くって話に付随しますけど、初日舞台挨拶がオリコンのサイトというか YouTube サイトとか中心にしてノーカットでわちゃわちゃトークっていう感じで紹介されております。ここ以外のオリコン以外のところでも紹介されてるとこありましたけど、オリコンのやつが見たな感じ一番長かったかな。トーク終わってからのちょっとした動きとかそういったものも入ってましたし、なんかこうみんなでね BE:FIRST メンバーの名前を呼んで
うん、それですごく楽しい空間だったろうなと思います。まあもちろんね、私はそのマーゼル の、 あの舞台挨拶は行った関係上、多分この動画で出ていない現地の人たちだけのそういう見たものとかも絶対にあるとは思っているので、これが 100% 全部だとはさすがに思っていませんけど、でもあのトークとかも全部聞けましたし、で内容についてはあの多少ね、ネタバレじゃないけど、あの映画の内容について触れている部分があって、まあ、そこの部分も確認しながらやっていましたが、 BE:FIRST メンバーが確か最初にあの涼希くんがこれな中身言っていいよねみたいな、そんな感じのところの確認もしてたんで、まあ結果そういう大丈夫っていう話で、そうだからあの私もこれ見ちゃいましたけど、全く真っさらな状態であのなんていうか、行きたい人は、映画見たい人はまあそうですね、これを見ないで映画を見て、その後でこの動画を見るっていうのもいいかもしれません。まあ、個人的にはこっちの動画を見た後でも、舞台挨拶を見た後でも全然大丈夫だと思いますけど、ただ本当に1ミリも情報なしで行きたいっていう人もいると思うので、そういう方はまあやっぱり映画見てからあのこちらの動画を見ることをおすすめしますかね。うん、自分もだから映画に関するレビューとか、あのこの舞台挨拶は見ましたけど、ツイッターとかでいろいろとネタバレとか基本的にしてないと思いますけど、まあそうでもない場合あると思うから、検索しないで見に行く感じにしますんで、まあそういう感じです。うん、だから映画に関してもね、うん、見た後で動画にするかどうかっていうところで、サムネイルやタイトルで内容が分かる感じにしない感じにすればいいかなとは思ってるけど、まあ、ちょっと見た後で考えますね。うん、っていう感じですかね。はいはい、じゃあもろもろありますが、まあ、今日もね、音ひげと涼希くんの出る番組ね、さらにはあのテレ朝のフェスに出るということとか、もろもろ情報がありましたので共有をさせていただきました。はい、あとレイちゃんたちの方もいろいろと動きがまたあって忙しくなりそうですね。私も背中を痛めてる場合じゃないんだけど、そんな感じでございました。はい、では私はいろんな動画を撮ってますので、タイトルサムネイルで興味あるものございましたらぜひご覧ください。そしてすぐに情報が入りますようにチャンネルの登録をお勧めします。それでは失礼します。言いたいことは今日言っておく街角の語り部グランパンパースでした。